さんのもこぼれるね。そんな。いや。Ну скажи ему что-нибудь. Это на его камеру снимаю. Ну за пару. Скажем. Ну я тебе персонально слово. А, это камера, да? Да, ты можешь на своем.これからもうますます近くなるで。皆さん、長い間、お世話になりました。本当に心からありがとうございました。ちゃんと心の中へ入れて、みんなのことを忘れません。僕も問題なら僕のことを忘れないでください。忘れない。みんな元気でいらっしゃる。はい、元気で。Здоровье японцев. Здоровье наше. Здоровье мира. Две казахи. Спасибо. За ваше. Ну-ка, канаште? Канаште? これ誰の？セルゲの？サパ。サパールの？サパール元気ですか？頑張ってくださいね。これがね、来ない。京都の名物ですからね。あ、まといのね、これね。これはまとい巻きがもう。ああ、遠藤、巻きがいいか。うまい。うわ。А вы не пьете? Первоеですね。Я за нее пью. Я за нее. アイヌラさんが一人だけ日本語をしゃべるね、人だったんだけど、家族4人で日本語がしゃべれる家族になったって言って喜んでるんですよね。アイヌラさん一人であっち習いってこっち習いって勉強してたのが、家族はみんなで日本語でしゃべれる。素晴らしいよね。うまいもんよ。だから家族でしゃべれるようになったっていうね。日本語しゃべりだすと今度ロシア語が入ってくる。だから早く帰った方がいい。京都とか。20世紀から日本にも変わります。そうそうそう。ユースぶりに来てくれた。今はちょっと困ってます。Эми сонもかぶろう。シュワージア仲良しで、から今度日本にいます。日本のスイーカースからケキさん遊びに来てください。その
それはなしです。そのいつ忙しくて間に合わないそれはないです。それは本当に遊びに行くときは電話して私明日3時から4時から来てもいいですか、そのこと全然なしです。夜も朝もそれ何だ。